帰国時の一夜夏目漱石百里に迷う旅心不利しがらんに夜を明かすイラカモルネの雨錆びて浮き我のみに夜死したり風なく揺らぐ報道の暗き方へとなびく時 仏も寒く御座すらん。黄金と光る蚊や蚊の目の闇を縫うべき径。白金糸に引く見れば、読みの色よりものすごし。折しもあれや枕辺に、物のより来る気合して、まどかならざる夢さえつ。 ともしにききあおし我を呼ぶなる心地して石を抱くと思う間に仏願さっとちばしれり立つは女かうやむやの白きを透かす薄物にむなしく眉の緑になる仏とみしは女にて女とみしはもののけか 細きのん度に呪い剣、世を隔てたる声立てて、我に語るは歌か詩か。昔思えば玉となる、まつげのつゆに君の影、映ると見れば砕けたり、人連れなくて月を恋、月悲しくて我願う、果敢なくなりぬ二十年、あるよう密かに念ずれば、 天に迷える星落ちて、闇を貫く光とく。古いの底に響きあり、影うもゆる黒髪の、長き乱れのけしもせば、土に乱者のかもあらん。露ひてすみれ彼氏より、愛、紫に溶けがたく、恨み、緑とコルを見よ。魅了の縁にまとわれば、 生死にわたる誓いだにつかもうごけと泣くを聞けつかもうごけと泣く声につかもうごきて秋の風四つ柄吹いて暁のぼうぼうとして明けにけり酔い見し夢のあと見れば草ぼうぼうと明けにけり